はい、かねさんです。ハローエブリワン、みんな元気にしてる？今日はこれを作ってみたいと思います。フォトフレームです。はい、359を使います。359、これはね、カリビアンブルーという色ですね。ちょっと太いでしょ、これと比べるとね。ちょっと太いやつを使います。これ2本まず膨らませてあります。これね、ほぼ膨らませる。 All Please inflate all。 これをね、まず2本膨らませて、こことここ、まあ、大体まあ10センチぐらいのところを一緒に持って回します。子供たちできんかったら2人がかりでやってね。回して、で次にね、これをね、これ1個こっち側に回す。これでほどきにくくなります。はい、で次こっち側、反対側、オポジットサイドね、これも同じように大体まあ10センチぐらいのところを一緒に引っ張ってね、クーリングクーリングワン、ツー、でこれを一回回します。引っ張りながらね、こう開かないようにして、でこうできたでしょ、なんかお魚みたいなやつ。これをね、半分 Please seek your heart point、探してください。ここ、そうでしょ。ここを持ったら回す。2回ぐらい回しましょう。くるくるくる。同じことを繰り返します。Again。ここ、あ、ここだなと思ったらここを回します。こう、ほら、できたでしょ。うん。で、これでね、今日はね、あるものをここにつけたいと思いますね。それを今から作ります。何を作るかというと、ホワイト、ツーホワイト、アンドワンイエローで作ります。膨らませていきましょう。このグリーンポップ、クラテックスグリーンポップでね、2タイム往復します。2回往復する。1、2、ちょっとプラスして。で、これを結びます。で、プッシュして、だいたいこのループ、This loop is, length is,4 inches about 10センチぐらいところを回す。持ったまま回す。最初持ったまま、プッシュして、同じ same size、 about same size、 大体でいいよ。大体こうやって見ながら回します。これをね、4つ作りましょう。4つ作る。 3 and push and twist 4いいから、結構これはね、 Please cut cut、 結びます。一つでしょ。 Next もう膨らませてあるから、これもう一回 One more time push and 10センチメール、見ながら、で、ベースカート。で、シングルハンドタイ。シングルハンドタイ。これとこれをね、くっつけていく。どうするかっていうと、こういうのを使います。これを使います。引っ張って、クリス、引っ張る、ギュッと引っ張って、ギュッと回す。で、それでもいいし、もう一回これとこれ。一緒に回します。それは一つのね、ループと一つのループをジョインとして、フレンドを作ってから回します。これできましたね。でね、これはね、全部使わないから、短いからこうカットして、 Please cut and tie、 ちょっと長さを余裕を持って残しておいて、 About please inflate、 2 inches、5センチぐらい膨らませてもらいます。こう、これを真ん中に入れる。親指で、カネさんは親指で押さえながら引っ張ってます。こっち側も親指でここを押さえながら引っ張る。ぐーっと引っ張る。
と綺麗になります。これを整えます。リーストリーリーストリーこれ使うからね、後からね整えましょう。はい、大体できました。マーガレット、マーガレット、マーガレットをこういうのを使ってつけます。これをつけるのは、これは何もないでしょ。あ、nothing。 So、ここ this point つけます。引っ張る引っ張る引っ張る Cooling and toasting 鼻にトースト。ほら、ね、これをね、もう作ってあるのでつけていきます。 opposite side 対角線上の引っ張って回します。で、整えて出てきた。はい、あと2つ、あと2つはね、ちょっと変わってるの。これね、ほら5 inches roundとつけ、ちょっと緩やかめにして、ここはむしろ支えるものは何もないから、これをねこうやって回します。回してあげて、むしろサポートしてあげる。そしたらお花が正面に向きます。これを繰り返します。ファイナー、これをこうやってやると、じゃあできました。はい、今日は、マーガレットフォトフレームを作ってみました。あとはね、この正面に向かせたりするのは整えてみてね。これね、はい、できました。はい、フォトスポットできたよ。それではまた会いましょう。 See you next time。バイバイ、チャオ。